絶対に負けないぞー。男子のゆすりには絶対に負けないぞー。あってはならないというセーフティー対策法にのっとり沿道ご通行中の皆様、大変お騒がせしております。私たちは日本国民有志一同であり、韓国と国交を断絶する、有志一同でございます。皆さん、私たちのデモ隊の周り、共産党のシンパが差別を楽しむな、差別を恥を知れと言ってギャーギャー言っております。こいつらで私たちのストーカーを散々デモ隊で楽しんだ後ですね、夜はビールとゾンビの乱交パーティーだそうです。気持ち悪いからあやしな冗談じゃありません。こいつら共産党の文化と、それから共産人たちがですね、私たちに散々過去歴史をひどい目に、日本人は合わせ